立ってる。
すぐできるよ。銀座の神食パン浅草線ができたので買ってきました。神さんが銀座の神薬丸って言われてたんだよな。一応焼かないバージョン。
座の神。これだそうです。銀座の神。もうできるよ、うん、今いろいろ持ち込んでみたので。焼かないで食べるの？焼かないで食べる。これ焼かないで食べるように開発されたやつだから。でこれは焼く用に2枚切ったけど。試しに？そう、試しにこのまま生で食うの。一応まだ残ってるんだけど、じゃあ焼いてみる。で、声優のパンを買ってきた、とりあえず。なんで？これは美味しいから。足りないし。その、野上のパンだけでいいの？私はそんな食べれないから、これだけでいい。俺は声優のも食べる。うん、食パンいつも私一枚の基本なんです。もうできるよ、言っとくけど。トーストがない、うん、水入れた？ない。
た。バターとかもなかったっけ？なくなったかもしれない。あ、なくなった。あのチーズのやつも。え、チーズはある。クリームチーズとか。あれはあるでしょ。ない。あれ、ね、こんなとこにあるじゃん。じゃあ出して。どうして見えないの。あ、なんだかケーキがある。なんだ。ケーキバイキングやってたよ、声優で。だから1個つまんできた。マロンが好きだろうと思ってマロンケーキを買ってきたよ。できた。うまいできた。
飛んできている。芳醇うまそう。芳醇うまそう。お世話さんね。これはあったかい。料理したから着込んでるし、とっくりお、橋幸夫が上がってきてる、うん、おすすめに。ホラーも出てきちゃうよ、そのうち。ホラーは出てこないんだよね。あのやっぱり危険だから、危険の可能性があるから上がってこない。ホラーは上がってこないんだよね。なんかユーザーおすすめには上がらないんだよ。よかった、橋幸夫は危険ではない。愛禅桂も危険ではない。あ、そう、梅宮達夫も危険ではない。すごい、前代未聞。ニコ生始まって以来どうぞ。オープンザスター生で食べる自信作のパン、どうなんですか。いただきます。県は新たに35人新型コロナウイルスに感染していることが分かったと発表しました。県1日の感染者としては過去最多です。何県だ。石川県。県は今日午前10時までに新型コロナウイルスの検査を330件行い、10歳未満から90歳以上の男女35人の感染が分かったと発表しました。1日の感染者としては2月7日と14日の30人を上回って過去最多です。クラスター関連では小松市民病院で1人、淡津神経サナトリウムで2人増えました。県は2つの病院で
今後検査の範囲が広がるかどうかについて現在調査中としています。このほか感染した人と接触したのが22人、経路がわからないのは10人です。今日は新たに35人の感染が分かり過去最多を更新しました。今水で PCR 検査しても何人かは陽性になるって言ってたよ。ただの水でも。水って何？水で実験でさ、水つけて PCR 検査やって、まあ、でどのような姿勢を示すんでしょうか。何十回かに何回は陽性になっちゃうのって水でも。こちらの2人に聞きます。っていう結果が出た。ワシントン支局、布施悟支局長です。布施さん、アメリカは中国に対してかなり強い危機感を持っているよ。キャスター角谷敦子の角谷敦子と伺います。検査やったらやっただけ増えちゃうの。これ生パンにバター塗って食べると美味しい。とっても美味しかった。うん、なんか飽きない癖のない味、歯切れもいいし。一応首脳会談見とこう、うん、日米首脳会談。 RCEP はどうなの？ RCEP 関係ないでしょ。話さないの？関係ないの？日米 RCEP って中国対中国、韓国と日本。アメリカ全然入ってない。アメリカ何も入ってないよ。そうだね、言ってみる。昨日だってそういうふうに輸入業の人が言ってたから。それは中国です。バイデンとのあれで何か変わる、わかるかもしれないって言ってたから。Well, good afternoon. The Prime Minister has brought the sun out, so you can do about anything. Mr. Prime Minister, thank you for being here. It's been my pleasure to welcome Prime Minister Suga to the White House.This is our first in-person meeting here, the first head of state that I've asked for my administration to come to the White House. Yoshi, thank you for making the long trip to Washington. We've already met several times virtually on a G7 meeting and a Quad Leaders Summit, but I greatly appreciate the chance to spend time with you in person and to make our exchange our ideas face to face.There's no substitute for face-to-face discussion. We are still taking COVID precautions, being careful, but our commitment to meet in person is indicative of the importance and value we both place on this relationship between Japan and the United States, this partnership. We had very productive discussions today. When nations as close as ours get together,We always look for operations and opportunities to do more. And today was no exception. So Yoshi, you'll probably see a lot more of me in the future. Today, Prime Minister Suga and I affirmed our ironclad support for U.S.-Japanese alliance and for our shared security. We committed to working together to take on the challenges from China,And on issues like the East China Sea, the South China Sea, as well as North Korea, to ensure a future of free and open Indo-Pacific.
Japan and the United States are two strong democracies in the region. And we're committed. We're committed to defending and advancing our shared values, including human rights and the rule of law. We're going to work together to prove that democracies can still compete and win in the 21st century. We can deliver for our people and the face of a rapidly changing world. So today, we're announcing a new competitive and reliance partnership, CORE, between Japan and the United States that will enhance our ability to meet the pressing challenges of our time. Together, meet those challenges. Top of our agenda is, of course, getting the pandemic under control and helping our friends and neighbors throughout the Indo-Pacific region to recover. Earlier this year, we, together with India and Australia, launched a landmark Quad Vaccine Partnership to expand the manufacturing of COVID-19 vaccines and assist countries throughout the region with vaccination efforts. And we agreed to enhance our support for global vaccination efforts through the ACT Accelerator and COVID facility. We're also going to do more beyond this pandemic to advance longer-term goals for health security, reform of the World Health Organization, and establishing a new partnership on health security to build better preparedness for the next pandemic, because there will be others. Secondly, Japan and the United States are both deeply invested in innovation and looking to the future. That includes making sure we invest in and protect the technologies that will maintain and sharpen our competitive edge. And those technologies are governed by shared democratic norms that we both share, norms set by democracies, not by autocracies. So we're going to work together across a range of fields, from promoting secure and reliable 5G networks to increasing our cooperation on supply chains for critical sectors like semiconductors, to driving joint research in areas like AI, genomics, quantum computing, and much more. Thirdly, our nations are committed to taking aggressive action to meet the threats of climate change. Next week, I'll be hosting the Climate Leaders Summit, which Prime Minister Suga also plans to attend, thankfully, to rally key nations of the world to making ambitious climate commitments in the lead up to Glasgow Summit later this year. Japan and the United States are both committed to achieving net zero emissions by 2050, and we know to do that will require setting and meeting our 2030 goals. And we'll work together to advance clean energy technologies and help nations throughout the Indo-Pacific region, especially developing countries, develop renewable energies and decarbonize their economies. And finally, both Prime Minister Suga and I value the incredible partnership that exists, not just between our governments, but between the Japanese people and the American people. Last month, we jointly marked the 10th year anniversary of the earthquake, tsunami, and nuclear disaster that cost so many lives in Japan. I visited that area shortly after it happened. On our private lunch, the Vice President, the Prime Minister and I talked about when I was Vice President visiting the families in the region to show support of the United States. We continue to mourn the loss of all those folks and to honor the extraordinary joint effort between Japan and the American people in the wake of that tragedy to recover and to rebuild. And those personal bonds of friendship and connection, they're the ones who are going to keep this alliance strong and vibrant for decades to come. And I'm especially proud that today we agreed to resume what is called the Mansfield Fellowship Program to promote people-to-people connections between our countries. Before Mike Mansfield, who was a beloved ambassador to Japan, became ambassador, he was a mentor of mine when I came to the Senate after my wife and daughter were killed. No way. And he helped me along in ways I can't even explain in the United States Senate. And I'm proud that this legacy
continues to be honored as part of the close enduring partnership between our nations. And Yossi, I know how proud you are of the people of Japan are. And you've got a Japanese boy coming over here, and guess what? He won the Masters. He won the Green Jacket. And Matsuyama was the first Japanese player to take home that Green Jacket at the Masters tournament this week. So let me say congratulations to Japan as well on that feat. Mr. Prime Minister, thank you for making the trip. I look forward to all that Japan and the United States will accomplish together in the coming years. It was a great honor having you as the first head of state in my administration. The floor is yours. ここワシントン DC への訪問を実現できたことを大変嬉しく思います。温かくお迎えいただいたバイデン大統領とハリス副大統領に心から感謝を申し上げます。そして準備にご尽力をいただいた全ての米政府関係者の皆様に御礼を申し上げます。米国は日本の最良の友人であり、日米は自由、民主主義、人権などの普遍的価値を共有する同盟国であります。日米同盟はインド太平洋地域、そして世界の平和、安定と繁栄の礎としてその役割を果たしてきましたが、今日の地域情勢や厳しい安全保障環境を背景に同盟の重要性はかつてなく高まっております。このような共通認識の下で、本日の首脳会談ではお互いの政治信条、それぞれが国内で抱える課題、そして日米が共有するビジョンなどについて幅広く率直な意見交換を行うことができました。バイデン大統領とは先月の日米2プラス2で一致した認識を改めて確認し、その上に立ってさらに地域のために取り組むことで一致をいたしました。中で開かれたインド太平洋についても話し合いをしました。この地域の平和と繁栄を確保していくために、日米がこのビジョンの具体化を主導し、 ASEAN、欧州、インドをはじめとする他の国々に地域とも協力を進めていくことで一致をいたしました。またインド太平洋地域と世界全体の平和と繁栄に対して中国が及ぼす影響について真剣に議論を行いました。東シナ海や南シナ海における力による現状変更の試み、そして地域の他者に対する威圧に反対することでも一致しました。その上でそれぞれが中国と率直な対話を行う必要もあること、そしてその際には普遍的価値を擁護しつつ国際関係における安定を追求すべきである、このことでも一致をいたしました。北朝鮮については全ての大量破壊兵器およびあらゆる射程の弾道ミサイルの CVID へのコミットメント、そして北朝鮮に対して国連安保理決議の下での義務に従うことを強く求めることで一致をいたしました。拉致問題については重大な人権問題であり、日米が連携して北朝鮮に対して即時解決を求めていくことを再確認しました。また北朝鮮への対応やインド太平洋地域の平和と繁栄にとって日米韓の3カ国協力がかつてなく
重要になっているという認識で一致し、この協力を推進していくことでことを確認をいたしました。足で待っといてるか。一層厳しさを増す地域の安全保障環境を踏まえて、日米同盟の抑止力、対処力を強化していく必要があります。私から日本の防衛力強化への決意を述べ、バイデン大統領からは日米安保条約第5条の尖閣諸島への適用を含む米国による日本の防衛へのコミットメントを改めて示していただきました。さらに同盟強化の具体的な方向について両国間で検討を加速することを確認をしました。同時に沖縄をはじめ左翼が反対するから地元の負担軽減を進める観点から普天間飛行場の固定化を避けるための唯一の解決策である辺野古移設を含め在日米軍再編を着実に推進をすることで一致をいたしました。現下の国際社会が直面する新型コロナウイルス、気候変動といった過去に例のない危機に対処していく上でも日米両国は互いに欠かすことのできないパートナーであります。バイデン大統領とは両国がこれらの課題の解決に向けた多国間の取り組みを主導していく大きな責任を持っていることを確認をしました。その上で多国間主義と法の支配に基づく国際秩序を尊重しつつ国際社会のより良い回復に向けて共同のリーダーシップを発揮することで一致をいたしました。これらの会談結果を踏まえ本日日米首脳共同声明、新たな時代における日米グローバルパートナーシップに一致をいたしました、この声明は今後の日米同盟の羅針盤となるものであり、自由で開かれたインド太平洋の実現に向けた日米両国の結束を力強く示すものであります。またバイデン大統領とは両国が世界のより良い回復をリードしていく観点から日米コアパートナーシップに合意し、日米共通の優先分野でもあるデジタルや科学技術の分野における競争力とイノベーションの推進、コロナ対策、グリーン成長、気候変動などの分野の協力を推進することでも一致いたしました。競争力とイノベーションについては特にデジタル経済や新しい技術が社会の変革と大きな経済機会をもたらすとの認識のもとで、デジタル分野をはじめとするさまざまな分野の研究開発の推進に日米が協力して取り組んでいくことで一致しています。コロナ対策については短期的対応から将来の同様の事態に備える長期的取り組みに至る重層的な協力の推進に取り組んでいきます。ワクチン供給全体や国際保健分野における日米間の官民協力の強化についても両政府間で引き続き協力をしていくことを確認をしました。特に途上国を含めたワクチンの公平なアクセスの観点から多国間や地域の協力を推進をしてまいります。気候変動については来週に予定されます米国主催の気候サミットをはじめ COP26 およびその先に向けて日米で世界の脱炭素をリードしていくことを確認をしました。またパリ協定の実施、全然食べてない、クリーンエネルギー技術、途上国の脱炭素移行の各分野での協力を一層強化していくためにバイデン大統領とは野心、脱炭素化をおよびクリーンエネルギーに関する
日米気候パートナーシップを立ち上げることでも一致しました。これらのイニシアティブのもとに具体的で包括的な日米協力に弾みをつけていきたいと思います。バイデン大統領とは全米各地でアジア系住民に対する差別や暴力事件が増加していることについても議論し、人種などによって差別を行われることはいかなる社会にも許容されない、そのことでも一致いたしました。バイデン大統領の差別や暴力を許容させず断固として反対するとの発言を大変心強く感じ、アメリカの民主主義への信頼を新たにいたしました。また私から今年の夏、世界の団結の象徴として東京オリンピック・パラリンピック競技大会の開催を実現する決意であることをお伝えしました。バイデン大統領からはこの決意に対する支持を改めて表明していただきました。我が国としては WHO や専門家の意見を取り入れ、感染対策を万全にし、科学的、客観的な観点から安全安心な大会を実現すべく、しっかりと準備を進めてまいります。自由、民主主義、人権、法の支配、日米両国が共有するこうした普遍的価値をしっかり擁護しながら、本日の有意義な会談の結果を実践に移し、自由で開かれたインド太平洋の実現に向けて、譲渡、さらに連結、協力を深めていくことを楽しみにしています。今回のお招きに改めて心から感謝を申し上げます。ありがとうございました。Thank you, Prime Minister. Now we'll each take a few questions, and I'll begin by recognizing the Associated Press. So, Mayor, you have the first question. Thank you, Mr. President, and thank you, Mr. Prime Minister. Mr. President, in your last press conference, you said successful presidents prioritize, and that you were focusing your agenda on one thing at a time. And I'd like to just ask you, what would you say to many of Americans who voted for you about the legislative progress on gun control and police reform, having to wait while you pursue infrastructure, given that we continue to see these incidents with mass shootings and also police-involved shootings, including the incident that a lot of us saw in Chicago most recently? Do you feel any need to reprioritize your agenda? I've never not prioritized this. No one has worked harder to deal with the violence used by individuals using weapons than I have. I'm the only one ever to have passed an assault weapons ban. I'm the only one that ever got a 10-year ban on assault weapons and clips of more than 10 bullets. Immediately upon us becoming in office, having an attorney general, I asked him to put together the things I could do by executive order, including dealing with new guns you can create, you can buy in pieces and put together, and other initiatives. I strongly support the universal background checks, which I continue to push. The Congress has to step up and act. The Senate has to act. And I strongly support and continue and never stop supporting the ban on assault weapons and magazines that hold more than 10 bullets. It doesn't mean that I can't also be working at the same time on the economy and on COVID. But it's not a question of my being able to set the agenda in the Senate as to what they will move to first. And so I continue, and I strongly urge my Republican friends in the Congress who even refused to bring up the House-passed bill to bring it up now. This has to end. It's a national embarrassment. It is a national embarrassment what's going on. And it's not only these mass shootings that are occurring. Every single day, there's a mass shooting in the United States if you count all those who were killed out in the streets of our cities and our rural areas. It's a national embarrassment and must come to an end.
And one last thing, the folks who own weapons, the folks who own guns, they support universal background checks. The majority of them think we should not be selling assault weapons. Who in God's name needs a weapon that can hold 100 rounds, or 40 rounds, or 20 rounds? It's just wrong, and I'm not going to give up till it's done. You have a question you want to offer? Not a question, I don't think. Recognize someone, Mr. Prime Minister. ありがとうございます。産経新聞の杉本と申します。今回の首脳会談では中国に関する問題が主な議題だったと思いますので、対中政策について伺いたいと思います。日米両政府は台湾平和と安定が重要であるという認識でこれまで一致してきたところだと思いますけれども、今回の会談でどのようなやり取りが交わされたのか、特にその台湾海峡の有事を抑止するために日本ができること、あるいは実際に有事が発生した場合に日本ができること、こうした点について総理の方からバイデン大統領にどのような説明を行ったのでしょうか。合わせましてウイグル問題について、ウイグルの人権問題についても日米両政府は深刻な懸念を共有していると思いますけれども、G7 諸国の中で日本のみが対中制裁を行っておりません。こうした点についてバイデン大統領に理解を得ることはできたのでしょうか。よろしくお願いします。地域情勢について意見交換する中で台湾やウイグル地区を巡る状況について議論をいたしました。またやり取りの詳細は外交上のやり取りのため差し控えますけれども、台湾海峡の平和と安定の重要性については日米間で一致しており、今回改めてこのことを確認をいたしました。また新疆ウイグル地区の状況についても、我が国の立場や取り組みについてバイデン大統領に説明し、理解を得られたと、このように考えています。Next question goes to Trevor Reuters. Thank you. Mr. President, it's been a while since we've heard an update from you on how the talks are going with Iran. How are they going, and do you regard their decision to enrich to 60% as a step backwards, as a sign that they aren't serious about those negotiations? And for the Prime Minister, just a question on whether it's irresponsible to move forward with the Olympics when you have public health experts telling you that Japan is not ready to do so. Thank you. Let me respond to the Iran question. We do not support and do not think it's at all helpful that Iran is saying it's going to move to enrich to 60%. It is contrary to the agreement. We are, though, nonetheless, pleased that Iran has continued to agree to engage in discussions, indirect discussions with us and with our partners on how we move forward and what is needed to allow us to move back into the JOPCA so that we're part of it again, that we should have never gotten out of it, mind you, without us making concessions that we're just not willing to make. And so the discussions are underway. I think it's premature to make a judgment as to what the outcome will be, but we're still talking. 中古物件2つあるじゃん。あれ1個が不動産屋さん休みで土日が連絡取れなくて、じゃあ日本から共同の新富さんお願いします。だから内見はちょっと今週土日は無理で、どっちが、今年の夏に予定されています東京オリンピック、パラリンピックについて、今日の会談でバイデン大統領が指示されたということでした。大統領の方からは、アメリカの選手団派遣についてはあの具体的な約束や前向きなことを示されたんでしょうか。いいかなと思会話のやり取りなども含めてお聞かせください。来週じゃあ、今日の会談では、新型コロナウイルスワクチンが、こんな形で
対策についても話題になった。私はいいんだけど、高円寺とか見れるし、ワクチンの東京スケジュールや、何度も出ることになっちゃうじゃん。だから1日で全部回れない。具体的な数値目標や行動目標も公園に近いから車で回ってくれるって言ってたよ。冒頭申し上げました通り、私から今年の夏、世界の団結の象徴として、まあ、でも東京オリンピック・パラリンピック大会開催を実現する先生も、そちらは別でいいでしょ。バイデン大統領からは改めてご指示をいただき、我が国としては引き続き、まあ、今年の夏の東京大会開催を実現すべき、しっかり準備をする。都市外だけ別にすればいいじゃん。新型コロナウイルスワクチンへの公平なアクセスのために日米間で引き続いて協力をしていく、このことで一致をいたしております。また気候変動問題では私とバイデン大統領の両方が重視する課題であります。本日の会談で日米において気候変動分野の協力連携を強化している、まあ、そうしたことを確認をし、日米気候パートナーシップを立ち上げることで一致できてましたことは極めて有意義なことである、このように考えています。Well, thank you all very much. Thank you, Mr. Prime Minister. I look forward to having you back. Thank you again, everyone. Ladies and gentlemen, please remain in your seats until the President, the Prime Minister, and delegations have departed.処理水の海洋放出決定を受けて、東京電力の社長が福島を訪問しました。政府が福島第一原発から出る放射性物質トリチウムを含む処理水の海洋放出を決定したのを受け、東京電力の小早川社長は福島県の内堀知事に今後の対応を説明しました。説明を受け内堀知事は次のように述べました。今東京電力に対する県民の皆さんの信頼、やはり不信感の方が大きい。強い責任と覚悟で今後の一つ一つの事業の実施に臨んでいただきたい。そんだけ。人事院は今日、2021年度の国家公務員採用試験で中央省庁幹部候補の総合職の申し込み者が前の年より 14.5% 減少し1万4310人だったことを発表しました。申し込み者の数は総合職試験を導入した2012年度以降で最も少なく、減少は5年連続、減少率も過去最大となりました。面白いサイエンスニュースをお伝えする理系通信。
今日のテーマは数学の魔術師です。皆さんこちらの人物ご存知でしょうか。ラマヌジャンというですね、インド出身の数学者でして、天才とか、まあ、奇才とか魔術師などとも表現される、まあ、ともかくとんでもない数学者です。ラマヌジャンは何がすごいかというとですね、独創的な公式や定理を次々と生み出していったというところなんですね。特殊相対性理論はアインシュタインがいなくても誰かが発見しただろうが、ラマヌジャンの公式は彼がいなかったら100年経っても発見されなかっただろうなんていうふうにも言われたりするんですね。でそんな中ですね、もしラマヌジャンが今生きてたら思いついてたんじゃないかなと思うような数式を生み出してくれるラマヌジャンマシンなる AI を開発したとイスラエルの研究チームが発表しました。その論文がですね、世界で最も権威あるネイチャーに掲載されました。その内容についてお伝えしていきます。その前にですね、まずラマヌジャンがどんな人物なのかというのをですね、もう少し詳しくお伝えします。タクシー数という有名な逸話がありまして、ラマヌジャンはインド出身だったんですけれども、イギリスのハーディ教授という人にですね、その数学的才能を見出されてイギリスに渡るんですね。でそんなある日の2人の会話でハーディ教授がさっき乗ってきたタクシーのナンバー1729だったんだけど、何の特徴もないつまらん数字だったよとラマヌジャンにこう伝えるんですね。するとですね、ラマヌジャンが即座に、いえいえ、とても面白い数字ですよ、1729は二通りの三乗和で表される最小の数ですよと伝えたんですね。これどういう意味かというとですね、1729は12の3乗足す1の3乗とかけるんですね。つまり 12×12×12 足す 1×1×1、まあ、これ計算すると実際に1729になります。そしてまた10の3乗足す9の3乗ともかけるんですね。まあ、つまりですね、2パターンの3乗の足し算で書けますよということを言ってるんですね。で一方ですね、例えば9という数字、これはですね、1+8、つまり1の3乗足す2の3乗というふうに書けるんですけれども、ただ他のパターンでこう何とかの3乗足す何とかの3乗は9ですよというふうには書けないと。同じように10についても書けない、100についても2パターンで書けない。でこれどんどん調べていくと、1729で初めて2パターンの3乗の足し算で書けますよという事実をですね、即座に教授に返答したという驚くべきエピソードが残っているんですね。まあ、このようにですね、ラマヌジャンの数学的洞察力っていうのは半端ないものがあったということなんですね。でそして他にも、まあ、ラマヌジャンの凄さが伝わるこちらの公式ご覧ください。でこちらですね、ラマヌジャンが1914年に発見した円周率 π を求める公式です。いやこれ何なんですかね、この式は。まあ、これいろいろ見慣れない記号があると思うので、それを使わずに表現するとこうなります。つまりですね、右辺に複雑な式を無限に足し算していきますよという意味なんですね。そうすると左辺の π、つまり円周率を求められると言っているんです。でそもそも円周率って何だったかというとですね、円があった時にその円周の長さは直径の長さの何倍ですかというようなものを表す値でして、ご存知の通り円周率 π というのは 3.141592…… と無限に続く小数になっている。で、そんな図形的に定義された π とこの公式の右辺にある例えばこの1103という数字や26390という数字が、これなんで図形的な π とリンクするのか、まあ、素人にはさっぱり分かりませんが、まあ、これが成り立つと、これをラマヌジャンが発見したと。でこういった公式をラマヌジャンどうやって思いついたのか、まあ、気になるところなんですけれども、ラマヌジャンはそれを問われると女神様が教えてくれたんだと答えるのみだったということなんですね。ということでですね、ラマヌジャンの独創的な思考プロセスは謎のままなんですね。さらに困ったことにですね、ラマヌジャンはこういった公式バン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 発見するんですけれども、その証明をほとんど書き残さなかったんですね。なのでですね、後の数学者がそのラマヌジャンの式を一つ一つ証明して言ったんですね。でその証明に挑戦する中で、まあ、いろんな新しい数学的アプローチもですね、見出されたりしてるんで、ラマヌジャンはですね、1920年に亡くなった後もこうやって数学の発展に貢献をしていると言えるんですね。そしてここからが本題です。 AI のラマヌジャンマシンについてです。この AI どんな AI かというとですね、先ほど見たような円周率 π などの数学定数に関する式をまるでラマヌジャンのように生み出してくれるんです。
で、ここでいう数学定数って何なのかというとですね、まあ、何らかの興味深い性質を持った数のことでして、円周率 π の他に、まあ、E で表せれるネイピア数など、まあ、いろいろあるんですけれども、ちょっとここではですね、誰もが知っている円周率 π に絞ったお話とします。まあ、つまりですね、円周率 π に関する公式を生み出す AI なんだと思ってお話を聞いてください。ではまずですね、実際にラマヌジャンマシンが発見した円周率 π についての式をご覧ください。もうなんじゃこれという感じだと思いますけれども、ただいずれも似通った式でして、まず左辺には π が含まれていますよね。そして右辺、これ気持ち悪い分数がありますけれども、これ連分数と言いまして、分数にさらに分数が組み込まれて、さらに分数が組み込まれてというような数字になっています。で、これを計算すると左辺の π が求められますよという意味になっています。で、まずここが一つポイントなんですけども、ラマヌジャンマシンは闇雲に π の式をこう見つけ出していくというわけではなく、ある程度型を決めておるんですね。具体的にはこういうことです。左辺は π に関する、まあ、シンプルな分数の式で、右辺はさっき言った無限に続く連分数です。で、この A0 とか A1 とか B1 とか B2 とかっていうなんか文字がありますけども、ここに何らかの数字が入るんですけども、ここには適当な数字が入るわけではなく、このように赤の部分と青の部分でそれぞれ規則性のある数字を並べていくんですね。といってもいまいちわからないと思いますので、具体例を当てはめてみます。で、この左辺は見やすくすると π-2 分の4を表しますね。あの分子の π のところは0がかかっているので π がきます。 π-2 分の4です。そして右辺の赤の部分は、これ規則性割とわかりやすいですね。2ずつ増えていってるという規則です。そんな数字をバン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 並べていくと。で、青の方ちょっと規則性分かりづらいんですけども、最初5を増えて次7増えて、その次9増えていると。で、この579に注目すると、その差は2で一定になってますね。まあ、というような規則で青のところにどんどん数字を並べていく、うん、こうやって右辺を計算していくと左辺にある π を求められると、これ AI が導き出した式なんですね。で、これ左辺と右辺本当に同じ値になるんですかとちょっと気になりますよね。というわけで Excel を使って軽く確かめてみました。左辺はこうなります。 3.5538 で、もちろん π は本来は小数点が無限に続く値なんで、これは大体の値です。そして右辺、こちらももちろん無限に続く分数は計算できませんので、大体の値しか求められませんが、結果はこのように左辺と一致しましたね。 AI を使ったラマヌジャンマシン恐るべしといった感じですね。では今日の最後のお話です。今見た具体例のような π に関する式を AI がどのようにして導いたのかという話です。実はですね、これ意外とシンプルなんです。これですね、左辺と右辺で取り得るパターンを列挙して一致するものを探すという分かりやすい戦略になっています。つまりですね、まず左辺の丸や三角のところにいろんな値を入れていって、左辺のパターンをこんな感じで列挙していきます。同じく右辺についても赤と青の部分にいろんな規則性を持たせてパターンをバーッと列挙していきます。すると、あれ、ここに似たような数字があるぞと。ということはこれらは一致するんじゃないかというような手順になります。もちろんこのラマヌジャンマシンはですね、膨大なパターンを調べることになるので、処理量を減らすための工夫っていうのも、まあ、他になされてるんですけれども、基本的な戦略は今言ったようにですね、パターンを列挙して一致するものを探すというもので、このようにして AI が円周率 π に関する式を次々と生み出していくという仕組みなんですね。ただ注意しなきゃいけないのはですね、 AI が生み出す式は成り立つだろうという予測に過ぎないということです。公式や定理とはまだ言えないということですね。さっきの例で言うと 3.5038 くらいまでは一致するということは分かったけど、無限に続く小数部分まで一致するとは言えないんですよね。つまりこの式が本当に成り立つかどうかはですね、数学者が人力で証明する必要があるということなんですね。で、実際こちらが AI が予想して数学者によって証明もされた公式になります。AI がどんどん数式を生み出していって、その後数学者が証明していくといった流れ、この流れもですね、ラマヌジャン本人と今回の AI なんか似てますよね。というようにですね、画期的な数式を生み出す AI ラマヌジャンマシンについて紹介してきました。ただですね、ラマヌジャンご本人は実にいろんなタイプの公式や定理を世に生み出してきましたけれども、今回の AI ができるのは円周率 π などの数学定数に関する定理
だけで、しかもですね、分数が連なった連分数の形のものしか対応できていません。それにですね、冒頭にも紹介したこちらの公式のような、これがラマルジャの発見した公式ですけれども、この摩訶不思議感というかですね、この公式の神々しさという意味ではまだまだ本人には及ばないなっていう気がしますよね。ただですね、今回の研究成果によって、我々人類はあのラマルジャにようやく一歩近づくことができたと言えるんじゃないでしょうか。研究チームは今回と同様の発想によって、将来的には数学のあらゆる分野を研究する際に有意義なツールがもたらされるだろうとコメントしています。以上、理系通信でした。最後まで見ていただきましてありがとうございます。これを機にぜひともこちらへの登録をお願いします。画像をクリックしますとテレビ東京の経済ニュースをもっとチェックすることができますよ。どうぞよろしくお願いいたします。テレ東頑張ってるの、アメリカのアップルは15日、大気中の CO2 を除去するため、森林再生に投資する総額2億ドル、日本円でおよそ220億円の基金を設立したと発表しました。乗用車20万台以上の燃料使用に相当する年間100万トンの CO2 を取り除くことを目指すとしています。基金には金融大手のゴールドマンサックスなども参加します。シーズン2、憲法に学ぶこの国の形ということで、今日はの特別講座を開催をさせていただきます。全国の各地の皆さん、今日も視聴していただきましてありがとうございました。前回4月1日は東京都の副知事をされてました猪瀬直樹先生から、昭和16年の敗戦と、ということで、この総力戦研究所というシンクタンクですね、ここで若者たちが研究をして、近衛総理や東條陸軍大臣に、この戦争は負けますよと、提言をしたのにもかかわらず、エネルギーつまり石油の獲得をめぐって日米開戦につながった経緯などについてご貢献をご貢献いただきました。また昨日4月7日は鹿児島の法の岬沖の海戦でですね、戦艦ヤマトが沈没をした日でもございまして、ちょうどそれから76年になるわけでございます。そこで本日は特別講座といたしまして、作家でジャーナリストでもあります門田隆翔先生をお招きをいただきました。門田先生は1958年私と同じ高知県の生まれで、同じ土佐高校の出身でありますが、その後地方大学の法学部を出て新潮社に入社をされました。週刊新潮編集部で記者デスク次長副部長を歴任されましたが、当時週刊新潮というとですね、非常に事件ものを徹底的にですね、特集をして真相を世に出しておりまして、神戸の榊原生徒連続児童殺害事件、これにつきましてのシリーズ、また光市の母子殺害事件、なぜ君は絶望と戦えぬたのか、本村博さんの、3300日の記録、その他にも非常に野球が有名でですね、甲子園への遺言ということで、伝説の打撃コーチ高畑さんの生涯、そして最近テレビで、放映されました福島、この原発のものをまとめました七の淵を見た男、この福島原発の著書、
そして太平洋戦争 の、 最後の証言シリーズ、この証言者が生きているうちにですね、本にまとめたいと、まあ、いうことでこのシリーズを出されたり多分野で出版がございます。で本日はその一環でもございますけれども根本博史さんというですね陸軍中将、これをテーマとしたこの命義に注ぐ台湾を救った陸軍中将根本博史の奇跡という、書物、これは第19回山本七平賞を受賞された名著でございまして、まあそういうこれからの時代も考えまして今日は今だからわかる根本博史陸軍中将が台湾を救った歴史的意味などにつきましてですね勝田先生からご講演をいただきたいと思いますので、どうぞよろしくお願い申し上げます。それでは、はい、さんよろしくお願いします。はい、どうも。皆さんこんにちは。田中隆翔でございます。中谷さんが土佐校の先輩ということで講演しろということで命令に従いましてやってきたわけでございますが、たった45分しかないということを言われまして、そこでいや今日はもう質問時間はなしと、私の話をできるだけ多く聞いてほしいということで先ほど条件闘争をしてたわけで質問時間が少なくなると思いますけど申し訳ありません、最初に謝っておきます。それでですね、ちょっとその太平洋戦争を最後の証言シリーズをはじめ多くの戦争のノンフィクション、私一番多いのが戦争ノンフィクションなんですけど結構たくさん書いております。でその中で今日は、根本博史さんのことをお話をさせていただきたいと思うんです。でこの歴史、現代と関わらないとやっぱりせっかく時間貴重な時間いただいて、このお話皆さんに聞いていただくのにやっぱり現代にこの関わらないと興味がちょっと薄れてしまいますので、その辺も大きい、気にしながら普段よりは早口で話をさせていただきます。普段は1時間半やって足らなくて大体2時間ぐらいの講演をやらせてもらうんですけど、できるだけ早くやりたいと思います。それでですね皆さん、台湾を救った陸軍中将根本博史の奇跡ということで、この命義に注ぐ、今はもうこの文庫になっておりますけど2009年に発売の頃は、単行本ですので、分厚い本でございます。で、これなんで台湾を救うことになったのかっていうのは、その前段階がありまして、でそれは終戦の時に遡るわけです。で皆さん歴史を見る時に必ず自分をその場に置いて物事を考えてほしいと思うんです。これ一つ私のノンフィクションっていうのは常にその場に身を置いて取材をしております。例えばガダルカナルの血止めの丘でこの戦う時にその生き残りの人に話を聞く場合はその人の横で耳の横で私がこのその戦闘をどんどん飛んでくるこの弾丸を避けながら聞く感じで取材をしております。だから私のそのノンフィクションというのはよくその映画化されたりドラマ化されたりすることが多いんですけど、それなぜかというとその場面描写だからです。場面を描写してるんです私のノンフィクションは。だからその場に必ず身を置いております。で皆さんもこの政治に関わってるそして関わろうとしている方々は常に歴史の物事を考えるときに必ずその場に身を置いて、考えてみてください。いろんなことを話したいことがあるんだけどそれ全部カットしますけど、それだけは言わせてもらいます。そうすると皆さん終戦、これ終戦の焦灼がありました。この玉音放送ありましたけどあそこにまず身を置いてください。あれは何ですか玉音放送っていうのは。これその時玉音放送って何ですか、終戦の焦灼って何ですかって聞かれたら、いやそれ戦争が終わるっていうことでしょってそういうふうにみんな言うと思いますけど、例えばその時々例えば皆さんがシナ派遣軍として、どこそこにいる、あるいは満州でどこそこにいる、そういうふうに自分のいる場所を設定してみてください。
これ終戦の状況って極端簡単なことで言うとこれ武器引き渡し命令です。今まで敵と戦ってたんだけど、はいもうやめ、武器を引き渡しなさいというそういう命令です。戦争が終わるということはそういうことでございます。そうすると皆さんここで私は本義という言葉を皆さんにお伝えしたい。本義っていうのは例えば政治の世界、政治家がの本義は何ですかって言ったら国民の生命財産領土を守ることです。でこれは政治家の本義であります。でそのために、どのぐらいのことをあなたは国民の生命財産そして、領土を守るためにあなたどのぐらいのことやってんだっていうことを私は常に政治家の人に聞いております。で最近の政治家というのはそういうことは全く忘れてただ中国に入れ口して中国の言うことはハーハーヘイヘイって聞いてるような政治家が多いんです。でそのことに対して国民は非常に怒ってるけれども国民の生命財産領土を守ることをこの本義ということを分かっている人は本当に今の状況悔しい思いで、過ごしていると思います。で そしてこういう勉強会が成立するんだと思います。でそうすると皆さん軍人の本義を考えてほしいんです。政治家の本義が国民の生命財産領土を守ることだったら軍人の本義なんですかと聞かれたら皆さん何てお答えになりますか。ここで二手に分かれるんです。何かというと軍人の本義は上官の命令をこの聞くことであると、これを遂行することであると、突撃という命令が出たら突撃する。これ皆さん日本の軍隊、日本軍っていうのは世界で最強だったわけです。これ何かというと突撃という命令が出たら突撃するからです。皆さん突撃命令が出たらどこの軍隊でも突撃すると思ってるでしょう。全然違いますよ。突撃する軍隊なんてのは逆に少ない方ですよ。塹壕で中でいて突撃命令が出た時に10人のうち5人突撃する人間がいたらいい方です。大半は行きません。これ常識です。けれども日本の軍隊は突撃命令が出たら10人が10人あるいは8人か9人まあ1人2人膝を抱えて怖いからということで突撃をしない人もいます。いますけどもその比率で言うならば世界で圧倒的に突撃していった軍隊が日本軍です。これをなぜですかっていうことになるとそれだけで45分いっちゃうんだけど、まあ、簡単なことを言うと恥の文化です。これは恥を知りなさいというこの教育、日本人というのは恥を知る民族です。だから膝を抱えて震えているということはその太平洋戦争、大東亜戦争、この戦った時にこれ明治生まれのお父さんお母さんに教育された人たち恥を知りなさいという恥の教育を受けたのが日本軍で、その人たちが10人のうち少なくとも8人9人は突撃していったわけです。でこれを日経442でよく私説明するんですけど、その世界、まあ、アメリカ陸軍史上最強の部隊と言われるこの日経442部隊っていうのはアメリカの装備にこの日本軍、要するにお父さんお母さん日系移民の一世に育てられた二世が恥を知りなさいの教育を受けた日本人がアメリカの装備でもって戦った日系442です。でこの日系442がなんで未だに陸軍史上最強、アメリカ陸軍史上最強って言われてるかというと、それは死傷率が300数十%だからです。死傷率370%どういうことですか。これ日系442部隊ができた時3000人ぐらいに出るからね。死傷者10,000数人。なんでかというと常に突撃でどんどん人が死んでいくからです。そうすると分母が3000からスタートしてるから変わらないんだけど死傷者がどんどん増えていって17,000人。そうすると死傷率 370% というのが日系442部隊。そうするとこれは何かって何で説明できるかって言ったらもう恥の文化としかもう言いようがないんですけど、ここを深入りすると時間がもうあれですから
そのことをちょっと念頭に置いておいてください。それで、じゃあその軍人のこの本人、これは何か、2つに分かれると言って、それは上官の命令、突撃という命令が出たら突撃する。これは日本軍は当然です。世界で一番突撃してます。そうすると、この陛下から戦闘をやめなさいと。そして終戦の詔辱、これ、武器戦闘停止として武器引き渡し命令なわけですけども、この、もう最上官であります、天皇陛下。それの命令を聞くのは、これは本義の一つとして当然。で、それは関東軍の山田元蔵大将は、その通り実施して、そして、ソ連軍への武器引き渡しをもう、この速やかに行って、その結果、満州がどうなったかということは皆さんもご承知の通りであります。で、そうするとその満州の隣、この内蒙古の方に根本博士という男がおります。で、根本博士という人間、これは郡山の近くの福島の岩瀬郡新井田村、今の須賀川です。で、ここに生まれたこの陸軍中将根本博士は、隣の満州の山田元蔵大将とは全く違う行動に出ました。それは武器引き渡し命令拒否です。戦闘継続です。で、これは上官の命令に従うということが軍人の本義であるならば、これは間違いですよね。しかし軍人の本義はもう一つ重要なものがあるのではないかと。それは何かというと、国民の命、これを守るという、皆さん政治家と同じ本義を軍人は持っております。そっちの方を根本博士は優先いたしました。陛下の命令を、この戦闘停止、そして武器引き渡し命令とは彼は受け取っておりません。で、これはちょっと詳しく話をさせてもらいます。皆さんがこれから政治家になり、まあ政治家の人もそうですけど、これから政治家になる人も、この政治家となってから、いずれ生涯に一度か二度マニュアルなき事態に遭遇します。で、マニュアルなき事態に遭遇するときに、10年前のあの東日本大震災で、この民主党政権がこのマニュアルなき事態でどんな失態をしでかしたかということは、まあ先ほど中谷さんの説明にもありましたけど、福島フィフティというこの私の死の淵を見た男が原作となったあの映画も見ていただければわかると思います。で、そうするとマニュアルなき事態、自分で判断して自分で最善の策を取らなければいけない、そういう時が来るわけです。そうすると根本博士は8月14日、昭和20年8月14日に、明日玉音放送があるから張家口放送局に集まれということになります。ですから内蒙古のこの一番のその彼らが拠点としている張家口というところでございます。で、その張家口放送局に玉音放送を聞くために、幕僚以下根本博士は連れていかないといけない。そして行った、その時にもうすでにマニュアルなき時代に突入しております。で、ここで根本博士は他のどの、これもうこのアジアに散らばってるその玉音放送、みんないろんな方法で聞いてるわけなんだけど、根本博士だけがやったことがあります。それは幕僚を前にして、そして玉音放送が流れていきます。途中から幕僚が泣き出します。自分たちが今までやってきたことがどういうことなんだってガッグって泣き始める。その時に根本博士はもうそれは予想しております。そしてその玉音放送が終わったら、自分に内蒙古全体に放送をさせなさいと。だからそれの準備を張家口放送局はやっておきなさいということで、玉音放送が終わったらすぐに自分が全盲教に対してこの
放送をするということを言うわけです。明示とくわけです。そしてみんな幕僚たちが泣いた。そして、これは戦闘を停止して武器引き渡しをして、そして戦争に敗れて、これはそれから自分たちの運命がどうなるかわからないときにどうするかという、これ全く真似るなき実態。その時に根本浩司だけがやったことを今からお伝えいたします。その放送、この放送内容を私本にも書きましたけど、こういう放送、玉音放送が終わって幕僚が泣いてる時にすでにもう放送を始めます。根本浩司はこういうことを言うんです。皆様、日本は戦争に敗れ降伏いたしました。皆さんは今後のことを心配していると思います。しかし我が部下将兵たちは皆健在であります。こういうふうにまず放送しました。我が軍は私の命令がない限り勝手に武器を捨てたり任務を放棄したりする者は一人もおりません。心を休んじてください。教員および法人は決して心配したり騒いだりする必要はありません。私は上司の命令と国際法規によって行動します。教員法人および我が部下等の生命は私が身命をとして守り抜きます。皆さんは軍の指導を信頼し、その指導に従って行動されるよう強く切望するものであります。皆さん、こういう放送が、玉音放送が終わった途端に軍司令官から流れてきたんです。これ皆さん、その場に身を置いて考えてください。日本軍というのは、これはまあ簡単なことを起こった軍隊です。どの点でって言えば負け予想でしたよ。もちろん日清日露全部勝ってるけど、それこそ蒙古軍の時も神風を吹いて勝ってると、要するに負けたこともない日本。そのために陸士陸大、そして海兵海大行っても負けた時にどうするかという教育をされてない。だから自分たちが負けるっていうことを想定しない、負けた時にどうするかっていうのはそれぞれの軍司令官にこの委ねられたわけです。そうするとその時に前日に張家口放送局に玉音放送聞くために集まれということをこのされた時に、根本浩司はまずパニックを防がなければならないと考えたわけです。パニックを防ぐためにはこの戦争に負けたといって軍が敗走したり、あるいは邦人の保護をしなかったりとか、そういう不安に駆られたら外地にいる邦人は一体どうなるかということを根本浩司は考えております。そこで本義が上官の命令に従うのも本義、しかしそれよりももっと大きな本義がある。皆さんと同じ国民の生命財産領土を守る、この中で言うと国民の命を守るということであります。たとえ戦争に敗れても国民の生命、この時に毛共この内蒙古全体で張家口だけで2万人の邦人がいて、で毛共のその内蒙古全体でまた2万人でプラス計4万人いたんです。この4万人の邦人の命を守り抜くと、守り抜くのが私たちの本義であるということで、ものすごいことが起こります。何かというと、皆さんはソ連軍が殺到してそして侵入してきたのは満州だと思ってる。違う、満州だけじゃない、内蒙古にも殺到してる。じゃあなんで皆さん知らないの？撃退したから。それは中蒙軍、根本浩司以下中蒙軍はソ連軍を撃退した。でその戦いが要するに戦後8月15日以降も続くんです。この4万人の邦人を北京にまで無事戻すまで戦い続けたんです。それが
この皆さんが満州にしか侵攻してないだろうと、ソ連軍は侵攻してないだろうと思っている理由です。撃退したから被害が出てない。しかしそれがものすごい戦いなんです。で、その戦いのこの凄さはこの命令からは来てるんですけど、先ほど全盲教へのこの放送を言いましたけど、取って返してこの中央軍の司令部に戻ってきた根本宏が今度何をやったかと、全軍にある命令を発しております。それもあります。放送を終えて根本さんが司令部に戻ってきた、そこから全体命令を下します。これがその内容です。全軍は別命があるまで依然その任務を続行すべし、もし命令によらず勝手に任務を放棄したり守備地を離れたり、あるいは武装解除の要求を承諾した者は軍律によって厳重に処断する。これを全軍に発しており、だから中央軍だけはこれは終戦後も戦い続けることになった。でこれがすごくなって、もう8月のこの6日7日のところからこれも激しい戦闘をずっとやってるわけです。それで中央軍は何かというと、やっぱりソ連軍っていうのは何がすごいかって、これやっぱ戦車がすごいんです。戦車隊がやっぱり一番すごいんですけど、これはもうあのヨーロッパ戦線の方でもこの戦車隊が威力発揮しますけど、こっちの方もそうです。ノモンハンでも北南日本はまあこの戦車でやられるわけだけど、この中央軍はこの戦車壕を延々と掘ってるわけです。あの原野の中でもその山岳地帯になってくると戦車が通れるところがだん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 狭くなってくるんです。そこに戦車壕を掘ってる、ずっとで幅8メートル深さ6メートルの戦車壕を延々と掘り続けたのが中央軍なんです。でそこに丸一陣地っていうのを作って、その一番まあ、あの山岳地帯のその戦車が通れるそこを、まあ、結構あの幅あるんですけど、そこに戦車壕を掘って、そしてそこを迎え撃つ丸一陣地 を構築していくわけですけど、そこをソ連軍が突破できないんです。激しい戦闘を8月もちろん6日からずっと始まってるんですけど、8月15、16、17延々と続くわけでございます。そうすると皆さん、そこでなんで中央軍だけが戦争してるんだということで当然なります。それで問題になってきます。これ国際あのこの放棄をに違反してるのかと、国自体がもう戦争はやめだということであれしてる、なんで中央軍だけ戦ってるのかということで大問題になってきます。ここであのこういう時に一番この困るのは軍の上層部がその邦人を守るためにあのきちんと動いてくれないことなんです。何かというと、白派遣軍総司令部が南京にありますけど、その時 あの総司令官は岡村明治さんです。で岡村さんからこの岡村大将から根本中将に命令が来ます。どんどんあの電報が来るんです。武装解除をしろということで、それの原文が ありますので、それ皆さんにお伝えします。盲教方面における祖軍の不法行為に対し貴軍の苦衷察するに余りある、察するに余りあると、あんたたち頑張ってることに察するに余りあるって言ってるんですけど、しかれども勅令を停止、大命を奉じ、真に耐え難きを耐え、忍び難きを忍ぶの時などをもって、本職は大命に基づき、大命っていうのはこの漁港構造終戦戦争終戦の象徴です。本職は大命に基づき血類を飲んであらゆる手段を講じ、速やかに我より戦闘を停止し、局地停戦交渉および武器引き渡し等を実施すべきを厳命する、早く武器引き渡しをしろという厳命が来るわけです。この皆さん防衛研究所に行ったらこの緊迫のやり取りが出てますから、原文見てください。私見ましたけど、震えますよ。お互い軍人同士が大将と中将が
邦人の命どうするかでやり合ってるんですよ。そのうちの根本の返信を消化します。今張家口には2万の日本人があり、外蒙祖軍は沿岸と鬼脈を通じ、沿岸って毛沢東軍です、沿岸と鬼脈を通じ重慶軍に先立って張家口に集結し、その地方を確立せんがため相当の恐怖政策を実施せんとし、あるがごとし日本人の生命財産を保護すべきも、もし沿岸軍または外蒙祖軍等に渡すならば、その約束は守るあたらずと申し上げ、邦人の命生命財産守れなくなる、その武器引き渡し命令を拒絶している電報です。皆さんこれ本当に原文見てください。感動すると思いますよ。こうして守り抜くんです。それで8月その15、16、17日にもう撃退されてばっかりのソ連軍がついに張家口にビラを撒きます。あの飛行機で。そして軍師がその丸一陣地にやってきて、そしてこういう工場、これビラと同じ工場なんですけど、こういうこと言う。日本はすでに無条件降伏している。関東軍もまた日本天皇の命令に服従して降伏した。だが張家口方面の日本指揮官だけが日本天皇の命令に服従せず戦闘を続けているのは誠に不思議である。直ちに降伏せる。降伏しないならば指揮官は戦闘犯罪人として死刑に処する。これが8月15日の夕方まかれ、そして軍師が丸一陣地にやってきて述べたことでございます。そうすれば皆さんその場に身を置いてください。皆さんがもし中央軍の幕僚だった場合にどうなりますか。根本博士を死刑にすると言ってる向こうは。でけれども邦人のこの4万人のこのあれがまだ退却は終わっていない。これどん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 向かい列車に詰め込んで、その北京の方向に向けてあの列車でどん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 邦人を送ってるんだけど、まだ続いている。そうすると終わりのない戦いをやっております。そうすると幕僚である皆さんどうしますか。幕僚に動揺が走ったんです。終わりがない、いつまでやるんだ。もう天皇はもう戦争が終わって負けたということを言って、そして武器引き渡し命令、これ石永県軍総司令官からも来てるし、東京からも両方から来てる。動揺するのは当たり前だと思う。その時に幕僚会議が開かれて、この幕僚会議も私はその描写するのにいろんな資料を当たったら出てきました。幕僚がこの幕僚室に両方に座ってもうけんけんがくがくでほぼ半数半数だったそうです。このまま続けると、ソ連軍への抵抗をこのまま続けるというのと、ここまで頑張ったんだからもういいじゃないか、ソ連軍がこの暴行その他で邦人を殺戮するとは限らないじゃないかっていう、この2つの意見がこの激突して決まらないわけです。皆さんこの時になんであの根本中将がこれをこういう戦いをやってるかっていうのは、ソ連軍がいかなることを、不助士にどんなことをするか、その手を挙げた人間に対して何をするかというのを根本博士は熟知してたんです。でこれは彼の同期、彼は中国から、あの陸軍省時代に中国課長をやってるんですけど、あの隣がソ連課長、ソ連課だったんですけど、その時に同期の陸自23期の橋本金五郎がソ連課長、2人でいつもずっとソ連軍はどうか、中国軍はどうか、それでずっと検討してたから、必ずソ連軍は浮上暴行その他日本人のこの命財産大変なことにするということが分かってるわけだから戦い抜いてるわけです。そこで先ほどの幕僚会議でもうけんけんがくがくになってもう決まらないので、司令官にこの判断を仰ごうということになる。
ただけないでしょうか。ということでやってきた。その時の幕僚たちの階層がすごいんです。あの巨体、この巨体でやってきた、根本中将がやってきて、それでその真っ二つになったと。もうソ連軍に武器引き渡しをするかどうかで、これは真っ二つになったって言った時に言った言葉、いろんな回想録に載ってるのを重ね合わせて私は本の中で描写 しました。それを言います。諸君、私を戦犯にするというがごときは慈悲に類することである。慈悲っていうのは子供の戯れ、慈悲です。私を戦犯にするというがごときは慈悲に類することである。ソ連は私を戦犯にするとのことだが、私が戦死したらもはや戦犯にしようとしても不可能ではないか。もし諸君の中に戦闘継続に対して躊躇するものならば、私自身が丸一陣地に赴きソ連軍軍師を追い返す。もし不可能ならば、私自身が戦車に体当たりして死ぬようなことだ。今から丸一陣地に行く。強いし長いし、ね、今から出ていこうとしたんですよ、皆さん。なんだ、それでみんながバーッとこの巨体をみんなで私が行きますからっていうことでやったんです。では、本義を守る軍人の本義というものは国民の命を守ることであるという本義が一度も揺らいだことがない。その通りだよ。ミャンマーでは国民に向かって撃ってる軍隊がありますよ、皆さん。人民解放軍だってそうですよ。そういうことが、しかし日本軍、この根本博士は国民の命を守るのが軍人の本義であると。で、武器引き渡し命令はその先にあるんだ。陛下の命令に私は逆らってるわけではないということで、それでこの内蒙古の4万人の邦人は守られるわけです。で、皆さん、このことが日本の戦後教育というものは日本軍の真実の歴史を全く教えていない。で、それは私は太平戦争最後の証言シリーズで多くの軍人に証言を聞いていろんな本を書きましたけど、全く戦後教育を受けてきた私には驚きの連続でした。これもそうです。日本人はやっぱり毅然としてるの。昔の日本人は今のように中国の属国のようになったような態度取りませんよ。情けないですよ。今のこの日本の政治状況を見ると恥ずかしいですよ、こういう人たちに対して。まあ、それはいいです。このまま続きます。それで皆さん、一番すごいのが8月20日の戦い。8月20日についに向こうは夜襲で、夜のあの闇に紛れてこの丸一陣地にこの夜襲をかけてきて、ここで朝方まで続く激しい戦い。皆さん、それで生き残りで山形に一人だけこの生き残りがいて、もう私が取材した後、もう2年後には亡くなりましたけど、渡辺さんっていう山形の剣道の後に指導者になる人なんだけど、この人に話を聞いてへーって思いました。皆さん、夜襲で戦う時ってどんなのかって言ったら、切り合い付き合いですよ。私びっくりしました。味方に当たるからもう撃ったりバカバカバって言ったら味方に当たるでしょ。だからもう付き合い切り合いなんですよ。で、それ戦国時代に行ったみたいなもんです。そうするとソ連軍の銃剣が日本軍の銃剣より10センチ以上長かったと。かなり苦戦したけど、日本軍は体は小さいけども、その気迫があるし、そのこの銃剣が短くてもこれは負けないわけです。で、渡辺さんも切って切って決まったそうです。というより、ついてついて詰まったそうです。彼は日本刀を持ってて、日本刀でやったそうです。それ、撃たないよ。撃ったら、味方が死ぬじゃないですか。もう撃てねえよ。だから、へーって戦国時代に、それで皆さん、押し返すんですよ。こうして、邦人の命が守られたんです。そして、その8月20日の、この戦闘の後、ものすごい霧が、張家口一帯に立ち込めて、そしてそこで最後の無害列車が出るんです。この4万人の最後の無害列車が敵に向かって出た時に撤退命令が出るんです。で、ちょっと時間を渡してこの後ちょっと話を続けさせてもらいますけど、この時に非常にね、皆さん戦争詳しいと思うので、8月15日の穴見陸将が責任を取って腹を切る
場面、皆さんも知ってると思いますけど、あれ、天海陸将が腹を切ったために、陸軍大臣の地位が空白になっちゃったわけです。これ大変なんです。この重戦、戦争終わっちゃって、陸軍大臣の仕事ってのはものすごいあるわけですから、その中で、その一子滞在を出すということで、天海陸将が腹を切って死んでしまったことで、ここで大変なことが起こった。この次の陸軍大臣に指名されたのが、この北品方面軍司令官の塩村坂大将。で、これで北品派遣軍の司令官が東京に飛ばなくちゃいけない。そうすると、北品派遣軍、これ35万人入りますから、この司令官がいなくなると、どうなったかというと、その文京軍の内部が、うちの子を率いているこの根本中将に、北品方面軍司令官を任務せよという命令が出た。それで戦いの最中で、とにかく引き継ぎをしろっていうことで、根本広志を隠蔽して北京に時間この来らせる、それで引き継ぎをすることになった。乗り換え案内、分かんない、調べる、調べる、今隠蔽の責任もあったから、だから今調べる。とにかく下村さんとこの引き継ぎのあれをするために北京に、そうすると部下たちはそのまま戦い続ける。そこでちょっと感動の話があるので皆さんにお伝えしております。それは何かというと、その先に北品方面の司令官として根本は北京に来た。しかし心はもうこの文京の戦いにありますから、ソ連軍の戦いにありますから、それでこの35万のいろいろしながらもう心は向こう。そうすると最後の無害列車が出る。それに引き上げ命令、戦闘をもう そこまでにして引き上げてこいっていうことがするけども、これはまあ追ってこられると、これはもうどの戦でもそうなんだけど、向こうから追ってこられると、それは敗走するとき、敗走って戦いが終わって、この去っていくときぐらいしんどいことがありますけど、もう後からいろんなのが起きてきますから。そうすると、戦闘の連続で北京まで戻ってくるときに、これ、およそ10日間ぐらいか、1週間以上かかるわけなんですけど、そのうちに無線がもう戦闘でやられてしまって、連絡がつかなくなる。その連絡がつかなくなったところで、このもう全滅したんじゃないかっていうことになる。そうすると、3日だった、4日だった、5日だった、これはもう全滅だろうということで、根本中将は松永富雄少将というその自分の部下に、とにかくどうなってるのか、お前その見てこいっていうことで、それで、この北京のこの鉄道に沿ってですね、このずっとこのこれもう時間っていう、皆さんまだ賭博地ですから、まだ賭博地、台湾に行ってませんから、そんな台湾に行ってませんから、今日質問時間はなしです。それでどうなったかというと、とにかく松永富雄少将がその発令の万里の長城のところからもうその文京方面に内蒙古に向かって行こうとする。そうするとこの何日かだったら向こうから白い馬に乗って兵隊将校が向こうからやってきた。それでほってで遠くから見てたら、あれは内蒙古の 俺たちの部下じゃないか、将校じゃないかっていうことで、でそれがだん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 近づいていく。それで近づいて、おいお前一人だと、部下たちはどうしたっていうふうに、生きてるのか死んでるのかって言ったら、その将校は意識を失ったまま馬だけ確保する。それで何も答えない、要するにもう意識朦朧で答えられない状態だったそうです。それで松永富雄少将がこの絶望にこの陥るんですけど、そしたらその後遥か向こうに豆粒みたいな人が見えてきたそうです。それで時間経っていたらだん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 増えてきた。内蒙古のこの自分たちの軍隊がこの担いで、けが人を担いで、そして戸板に乗せたやつもある。そういうのでその内蒙古が、中蒙古軍がやってきてる。それで、はって生きてたやつがいるっていうことで、この松永さんもものすごい感激する。その松永富雄がこの回想録を厚生省の強制局 の要請によって回想録を書いて、それの原文を今言います。敵を阻止し降伏を講ぜたりし、根本信条は根本軍司令官がソ連の不審暴虐を判断する結果を出発点とする。法人の方が
25分に出る。長角を尖閣地区のみにて、その角2万内外。何？これを完全撤退。12時25分。余裕の技にある。に出る。知南派遣軍総司令官、神田大将は、交錯面してソ連の祖軍の要求に従うように命令するところある。頼んべき部分の到着は到底無駄なんですけども、あらず。これです。不作義軍、不作義軍が来るのを待ってたからですけど、これ、敵軍といえども、あの、レイプしたり、その残虐な行為をしないという司令官が全部分析する。不作義という言葉は人格的にもこれはやらないだろう。だから不作義が来たら武器引き渡しをしようと考えたことがここに分かります。で、頼むべき部軍の到着は到底無駄すべくもあらず、軍は万事休すと超短足をなせ、行動中の軍の無線連絡は全く用を便せず、攻撃に限らず第118師団と軍の間、および北京方面軍司令官と軍との間さえ、連絡途絶し、状況は一切不明なりき。で、先ほど言いました、先行しきたれる乗馬将校の場面にいきます。先行しきたれる乗馬将校に、路上にて遭遇し、これに高齢の状況を尋ねたるが、返答なく、よろよろよく、長期の退陣に引き続く退却のため、該当外将校は、心身ともに、朦朧状態にありたるなと書いてある。そして、先ほどの、しばらくの後、この衛星生活渋滞、渋滞をもって、中央軍帰着し、指揮旺盛なるも、長き頭髪とひげとは、無言に長期のロープをします。将官、ただ、落類あるのみにして、シャリの字を守る頭と。これは私が、その先ほどの渡辺さんに聞いたあれと全く一致するんです。あの発令のあれが見えてきた、北京の入り口が見えてきたときに、みんな、あの、富太郎を下ろし、そして服装を整え、あの富田に乗せてきたやつはみんな両脇から抱えて、そしてこの服装を全部整えた上で、あの掛け声をかけてザッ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 って入っていったっていうふうに渡辺さんは証言しておりました。日本軍は恥をさらさない、先ほどから私恥を知る日本人ということを言っておりますけど、日本軍は恥を嫌いますから、この弱いところあるいはそのボロボロの姿を見せなくて、そしてしかしその目の前をこう来た時にその伸びた頭髪ひげ、これを見てこの無言に長期のロープを示す、将官、ただ落語にあるのみにして、医者の字、登るあざわずということで、この対象録が締められております。皆さん、こうして日本軍は邦人の命を守った、本義を守ったわけです。で、そこでですね、皆さん、やっと渡辺が終わったので、駆け足で本論のところに行きますけど、本論に行きますけど、この中で恩義が発生します。何の恩義が発生するかというと、これ将官席に対する恩義が発生する。何かというと、この人たち、そして邦人たち、みんな北京に帰ってきた。で、この人たちを保護したのが国府軍です。将官席軍。そして翌年の8月まで、昭和21年の8月までに、全員を支那派遣軍35万、そして在留邦人たちを合わせて何十万の人間を日本に返したのが将官席でございます。徳をもって恨みに応ずというあのいとこ応援がこれでございます。そうするとこの時に皆さん恩義が発生した。根本中将はこの恩義を忘れなかった。それから昭和20年から4年が経って、あの関東軍がソ連軍に引き渡した関東軍の武器弾薬、武器あの武装解除したあれがまるまる共産軍に八路軍に渡りました。それをきっかけに国境内戦は逆転するわけでございます。そして昭和24年、23年です、23年の11月からこの関ヶ原の合戦、向こうでいうこの関ヶ原の合戦があるわけなんですけど、そこで、90万、国民党軍90万、共産軍60万、合わせて150万がぶつかる戦いで、60万の共産軍が勝って、そして決着。でそうすると皆さん、気迫が粗相したらもう戦争は戦争になりません。これ気迫って負けてたまるか、命を守るぞと、国民の命を守るぞ、家族の命を守るぞというのがなければ、もう一度決着がついたらあとはハエを駆逐するようなもんです。それで上海も無血開城され、ずーっと敗走していくこの国府軍があるわけです。でその時に根本中将が何をしたかというと、もうその時町田に引っ込んでただの初老の男、この男が恩義を返す時が来た。
本家家畜ってただの初老の男ですよ、皆さん。ただの初老の男が、町田に暮らしているこの男が、ついに恩義を返す時が来た。で、恩義出して、あんた、かつては新派遣軍総司令が最後の宛てに35万人率いたかもしれないけど、一人の部下もいないのに、あんたどうするのってことない。しかし、根本博士が行けば、形勢が逆転するかもしれないということで、これ、皆さんちょっと理解できないと思うけど、あの簡単に言うと、ブラジルのサッカーと中国のサッカーを比べてもらったらいいよ。こうしたら分かりやすいと思いますけど、皆さん、ブラジルのサッカーが来たら、これ、指導者が来たら、中国の指導者とレベルがこんなに違うわけです。もちろんチームのあれも違うわけですけど。で、リンク陣出て、こういうふうに、もう、どんな戦しても、ずっと、あのやってきたレベルの日本の軍人と、その国府軍の軍人とレベルがこんなに違うわけです。それで根本中将はこの何とかしてこの国民党軍これを助けるために俺が行くということになるんです。で密航するんです。26.6 トンのポンポン船ですよ皆さん。あの川に走ってるポンポン船、昔もうここあんまり古い人いないから焼き玉船って言ってあのシリンダーなんてポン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 ってシリンダーですね。ポンポン船川を昔昭和30年代よく行ってましたけど、あれで東シナ海渡ったんですよ。それで着いたのがきつい。もう脱出する寸前でたどり着いて、そして密航者だから放り込まれて、放り込まれて、そしたらもうひげぼうぼうになって、で通訳を連れてる連れてる彼が、いやこれは根本中将と言ってその台湾を助けに来たんだから、なんとか蒋介石に取り付いてくれって、あんたアホかっていうことで誰も蒋介石に取り付いてくれ。でその時にその噂がだんだんピールンから台北にそれ伝わってきた変なおっさんがいる。で日本軍のその中将だけども、あの恩を返すために助けに来たと言ってるのがいるんで、だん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 噂が伝わって、でそれをそれ誰だ、入鮮明という参謀長の意味だ。で入鮮明、これ陸士でかいです。入鮮明がそれ誰って言ってた、根本博士と言ってます。もうその瞬間にもうこの入鮮明っていうのは北品派遣軍の司令官として、終戦のこのやり取りするときに通訳も務めてきた入鮮明で、根本博士の人柄も知ってる。でも根本博士が来てくれたというのはすぐ分かったそうです。それで飛び上がったそうです。本当に根本博士と言ってんだな、そうです。そのまま夜中車を飛ばしてキールンに向かう。そしたらこの通訳の内村通訳とこの根本さんが獄中でもうまさかけど日光ぐらいで処刑されたりしねえよみたいな話で、もう1週間ぐらい放り込まれてるわけです。そしたら突然出されて風呂に入って、で髭を剃れて、でいやこれやばくないの、処刑と違うかってやつで、それで風呂入ってその髭とかを剃って、そしてその上のなんかいい部屋に通されて、その中華料理 その高級中華料理です。なんだこれ、これは死ぬ前に食べさせるってことなのかって、そういう2人で食べてたら、もうその時のこの吉村さんのこれも回想にあるんですけど、バーンって入ってきたそうです、入選名が。そしてドバーンと入ってて、根本中将とかバーンっていったそうです。それで根本中将も手を握って根本先生と言ったまま、それ以外何も言えなかったです。ただ涙を流してたそうです。これは軍人同士というか、あ、根本中将が助けに来てくれた、一緒に死にしてくれた、それでもうダーッと、その吉村さんの息子さんがもう80過ぎましたけど、もう今だに大阪の人で言うんですけど、あの時そのただ涙涙で言葉が根本先生以外なかったっていうことを言っております。そして彼は蒋介石と会えることになって、林保元という名前をこのもらって、この東亜幕将軍の下で、そして金門との戦いに挑むわけなんですけど、時間がここで来てしまうということがありましてですね、この根本中将の話、そこでどうなったかというのを簡単に言いますと、皆さん金門島に向こうのジャンク船、金門島に共産軍の木造船で2万人1回で運べるんですけど、その2万人を金門島に上陸させて、そのジャンク船を返さない、焼き尽くすという戦略を取ります。そのために
この金門島の彼らが上陸できる浜はここだけ。そこの洞窟、そして穴を掘って油を全部焼く、全て上陸させた後これを焼き尽くすという作戦を取るわけです。皆さん、先ほどブラジルサッカーの指導者と中国サッカーの指導者は全然実力違うと言いましたけど、これ根本中将が作戦立案すると、とにかく1回でそのジャンプ戦が戻ったら、目標戦が大陸に戻ったら2キロですから、1回戻ったらまた2万、だから4万、6万、8万、10万、もう勝ち目がないわけですけれども、2万だけ金門島に入れ込んで、そしてジャンプ戦を焼き払ってこれを殲滅すれば勝てるっていうことで、それで金門のコネ島戦役と呼ばれるこの昭和24年の10月の戦いに根本中将がこの作戦を検索して勝利するわけです。でちょっとオーバーですけど、ちょっと話をもうちょっとさせてほしいんですけど、ここで私がこの黄ばんだこの新聞をここでちょっと出したいんですけど、これ皆さん、あの台湾のことってやっぱり外省人と本省人、いよいよ元々の台湾人と蒋介石と一緒にやってきた外省人とは全く意識が違います。皆さんは台湾でいろんな意見が出てるときに、この人が外省人の意見を代表して言ってるのか、本省人、いわゆる台湾人の意見を通じて言ってるのかは、これはよく気をつけて判断してください。で、私がこの本を書いたときは、これはあの馬英九政権でございましたけど、国民党、外省人がまだ力を持っていて、国防部は完全に外省人のものでした。で、私が国防部に取材すると、根本博士などは存在していないという非常に恐ろしい回答でございました。それで私は怒りました。というのは全部あの取材して、あの根本博士がどんなことをやっても分かった上で言ってますから、それで存在自身を完全否定しました。これ何でか分かりますか。いや、外省人ってユダヤの放浪の民と同じなわけです。何かというと、なぜ台湾をあの228事件をはじめとして、あの白色テロの時代、そういうのを含めて、あの強硬圧的なあの政治をずっと38年間もこの戒厳令を敷いて、ああいうふうに政治 の言論自由も全部押し潰してやってきたあの国民と、なんでそんなことが許されるんですかと、彼らがなぜ台湾を支配してるんですかって根本を考えてみたら、共産化を防いだということしかないわけです。共産化を防いだから、俺たちは台湾要するに86文で止めたから、ここを支配していいんだということで、彼らは支配する根拠はそこです。じゃあもしその唯一の根拠が日本人によって成し遂げられたものだというと分かったらどうなりますか。これ絶対に隠したいわけです。だって存在自身を消してたわけですよ。コネ島戦役の皆さん、今言ってもコネ島戦役の記念館に行って根元の根の字もありませんよ。これは李登輝とコネの将軍がやったもんだって嘘ばかりありますよ。でそういうもんで、私が取材した時も全部取材の最後に言ってるのに、そんなものは存在しない、皆さんが言っても話すと思うんですよ。話すでしょ。それで私は腹が立ったわけです。でどうしたかというと、台湾で幕僚会議を私も開きましてですねどうしたらいいのかということで、その台湾人とお友達が多いから、まあ、いろいろ話したら、そしたらマスコミ使ったらどうかなって、私が言ったらそれはいいっていうふうになりました。何かというと、それがこれです。当時連合法よりも自由時報よりも部数が一番多かった中国省、これ外省人系が一番読む新聞なんだけど、ここに私自身の記事を書いてもらおうと。門田隆将コネ島戦役のこのあれを補うために日本の作家が来て人を訪ねている。で門田隆将が来て、で門田隆将はこう言っているけど、私がこう言っているっていうのは、これ皆さんこの面、この記事だけです。これあとは広告しかあります。この台湾最大の部数のあの中国地方、その当時のナンバーワンの部数を誇っていた中国地方が、この面、私のことだけ記事にしました。これは私です。これ根本博士、これ紹介です。根本博士が台湾を煽った。でこの時にコネ島で一緒に根本博士と戦った、林保元と戦った人は名乗り出てくれという記事です。これがすごかったですよ。俺も戦った。最初来た時、根本将軍は軍服でなかった、背広でした。で途中から軍服になる。彼は水餃子が大好きだと、酒も大好きだとかそんな話がボンボン出てきた。それでこの国防部が言うこと
ことが嘘であることが判明した。でそこでちょうど5年当選60周年の記念のこのイベントがあるとき、私は最後まで追い詰めますから、周年ぐらいですから、それにこの通訳の吉村さんの息子さん、これご遺族、それで、この根本中将を台湾に送り出すために一生懸命やった明石元永さんの息子の明石元嗣さん、これを連れて私はその式典に参加するということで金門島に行ったんです。そしたら金門島の空港に私たちが降り立ったら、角田隆翔先生でございましょうか、いや先生じゃないけど私ですみたいにこう言ったところ、こちらへ、なんだこう機嫌室みたいなところへパッと開けたら記者たちがいっぱい、なんだこれ、それこちらへと言って、それで吉村さんとその若さんとそちらステージであるところに行かされて、それで国防部常務次長のなんとかと言いますって、これ将軍です、その将軍がいて、こんな本ができてる、緊急の根本中将は私たちが気球存亡の時命を懸けて日本からやってきてくれました、台湾には雪中送炭、雪の中に住み置く困ってる人にを助けるという雪中送炭という言葉がございます、根本中将は私たちのためにそれをやってくれたのであります、ありがとうございました、パパパパパパ、存在を否定していた国防部がいきなりその認めたところが、このマスコミの前でこれをやったんです。みんなこれね、根本博士ってして YouTube 検索したらこの模様出てます。フジテレビ、私フジテレビも連れて行ってるんですよ。なんで連れて行ったかというと圧力かけるんです。で圧力かけるために、もう私に対して嘘を言うことはもう本にはなる、でテレビ局もやる、それでも嘘をつくというならばどうぞ嘘をついてくださいということで、テレビ局を連れて行ってるから圧力から連れて行ったんですけど、そしたらその逆のために逆に彼らの そういう潔いところが、テレビに映るみたいな、そういうことでございます。皆さん時間が来ちゃったのでちょっとまとめさせていただきたいんですけど、要するに今台湾があるのはそれは日本人のおかげです。で日本人のこの台湾にの人々の日本人に対する思いはものすごい強いです。で日本が台湾を一緒にこの自由と民主主義をどう守ってくれるか、本当に日本人の毅然とした態度を待っております。昭和47年に失敗になりました。日韓平和条約を圧力をかけるようにこの資本来が言ってきた日中国交回復三原則のこれに乗って自民党は時幸せ砂をかけるようにこれの廃棄をいたしました。けれどもその後ずっとこの国民党の支配の中でこの本省人の人たちが頑張って頑張って、そしてついに李登輝総統の静かなる革命によって90年代の半ばについに本当の民主化を成し遂げました。この人たちが国際社会に助けを求める。でその時に私いつも言うんですけど、そのアジア版 NATO、 このアジア版 NATO をなんで作るべく憲法改正しないんですか。これ NATO 2030、 NATO の方が危機感取ってますよ、日本人より。 NATO 2030で大ロシアが中国の方にものすごい影響されたんです。そしてグワッとこれを拡大して日本が集団的自衛権を持って抑止力によって平和を守るということを多くの自民党の人はその本気に基づいて思っているんです。けれどもそれができない、野党のスペースそのまま認めてしまって3分の2と議席を上げたと何の意味もない、本当に思っている。なんか昭和53年の池田大さんの第11回学生総会の中国高校会の上に中国と一体化されるんですよ。昭和43年9月8日第11回学生総会、ここで池田大作が無事辞めたのを皆さんもう一度勉強してください。外国人土地規制、あれなんであんなあれされるんですか、骨抜きされるんですか。都市部でなんで事前届出制がいけないんですか。横須賀なんかもう隣中国に買われてますよ。
なんでそんなことを皆さん許すんですか。でもこういうのを勉強している人たちはもちろん一生懸命頑張ってくれていることは分かります。私この去年2020でこの自民党の戦いもやりました。安倍政権本部は安倍政権の批判をかなりやりました。この上の901号室で中国人の入国禁止をどのくらい皆さんが頑張って阻止しようとしたかも知っております。それ全部見せてます。一生懸命日本を守るために自民党の人たちも頑張ってるよく知ってる。けれども上層部はその意見に耳を傾けない。けども諦めてはいない。私たちは皆さんを応援して本気を忘れない人たち、本気を忘れない人たちを私たちは応援しております。なんとかして憲法改正実現してください。これが私憲法9条強権化、自衛隊の強権化と集団的自衛権によってこの抑止力によって中国の力による現状変更をさせない。そのために集団的自衛権を保持する。そのスタッフで私これ考えています。もう何年これテレビでも何度も言います。日本国民は政治と秩序を基調とする、国際平和を誠実に希求する。我が国は国際平和の維持と国民の生命財産及び領土を守るために自衛隊を保有し、いかなる国の侵略も干渉も許さず永久に独立を保持する。これぜひ実現していただきたいと思います。大間説明先はどうもありがとうございました。どうもありがとうございました。視聴者の皆様、今日はちょっと質問の時間がなかったんですけれども、もう十分ですね、加藤さんの話を胸に食い込むようなですね、感動をいただいたんじゃないかなというふうに思います。やっぱり熱意あふれる人というのは人を動かすんですね。熱い気持ち、その思い、そのために紹介席さんの話も出ましたが、恩義ですね、そういうものも忘れずにですね、やっぱりこの根本中将の生き様、そういった思いをですね、我々も忘れずに、そして2つ言われました。1つは台湾、台湾を守ることができるのはどこか、これやはり日本なんですよね。やっぱりそういう先人の思いをですね、我々についていかなければならないということ、そしてもう一つはやっぱり憲法改正、自分の国は自分で守る、そしてこの地域の平和と安定を守るにはどうしてもその NATO のようなですね、集団安全保障体制が必要でですね、そのためには集団的自衛権も使えるように、これは憲法改正で問わなければなりませんけれども、そういったことがしっかりまたできるという目標をですね、示していただきましたので、今日の講演につきましては本当に本物の講演をですね、聞かせていただいたという思いでございます。ちなみに、福島のお話、そして慰安婦のお話、この2つはですね、加藤さん この真相を追求する姿勢で、実現しました。朝日新聞の社長さんが自分たちの報道は間違っていたと謝罪をしてですね、社長を辞任しました。つまり、福島の吉田所長は撤退命令などしてないんですね。そういう朝日新聞の誤り、そして慰安婦、強制労働がなかったのに強制労働があったという証言もですね、記載をしたと、これは朝日新聞として間違っていたと、はっきり認めさせましたが、神田さんのですね、非常にこういった真相を追求する思いではなかったかなというふうに思っております。まだまだ我々としても勉強させていただきたいと思いますけれども、どうぞこれからもお活躍をいただきまして、今日は素晴らしい講演をいただきまして誠にありがとうございました。次回は4月15日木曜日6時半から、国際日本文化研究センター准教授の楠木彩子先生を講師に、アメリカの日本占領政策マッカーサー元帥と題して、この事実がどうであったのか、また皆さんと共に伺ってまいりたいというふうに思っております。どうぞたくさんの皆様にまた声をかけていただきまして、声に学んでまいりたいと思います。今日は加藤さんのお話、どうもありがとうございました。どうも皆さん、ご視聴ありがとうございました。またお会いしましょう。それでは。